会を代表しまして森田優子会長、そして中央区のマスコットキャラクターカモメン、以上の皆さんです。よろしければ拍手でお迎えください。ありがとうございます。ありがとうございます。それではここで主催者を代表いたしまして、神戸海の盆踊り実行委員会実行委員長塚本哲夫より皆様にご挨拶をさせていただきます。よろしくお願いします。ただいまご紹介いただきました神戸海の盆踊り実行委員長の塚本哲夫でございます。かわいいあくびちゃん。そして魔王も来てくれました。魔王も来てくれましたよ。いやノリノリで登場してくれました。初めて見た、私初めて見た。いいですね、すごい迫力ある。いや実はこのファッション大魔王ですね、もう本当に先ほどの通り、はい、今年で生誕50周年ということで、はい、あのエリアに、行きますので、まあ、一緒に写真撮影するもよし、握手会するもよし。おー、写真も撮っていいんですね。そうなんです、はい、もちろんです、はい、なんなら一緒にね、TikTok 踊るもよし。おー、はい、元井美穂さん、坂崎盛弘さん、中村愛さん、伴奏は三味線に内田実さん、広田龍恵さん、小田女英さん、夏木俊明さん、尺八は木下作風さん、鳴り物に森本恵里子さん、そして三つ花会社中の皆さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。150周年を盛り上げようということで考えられた温度です。六甲やマヤの緑を背に扇形に広がった港の様子など、港町神戸の様子が散りばめられたものになっています。はい、はい、The first song is called The Kobe Harbor Bond Dance Song. This song was created to promote the 150th anniversary of opening the Kobe Port.
ありがとうございました。
野菜や
at this time, you can climb on the tower, right here, the tower, and dance together with the music. And you may climb on the first step, but not further up. This is pretty big. はい。まあ、結構ね、この家ぐらい広いので、たくさん乗れますよ。はい。はい、どうぞ皆さんどうぞお進みください。あ、すごい。どうぞ。いつも覚えてるんですよ。友達もいっぱい来た。